第7試合です。タックリーグザベスト公式戦、井上貴子、トヨタ真奈美組にお越しいただきました。トヨタ選手、はい、今年のタックリーグザベストいよいよですけれども、まずは抱負をお願いします。はい、吉貴子、私たちの美貌でちょっと一応やってやりましょう。はい、はい、どうでしょうか。そうですね、全チームを痺れさせたいと思います。頑張って、出るからには絶対に優勝したいんで、はい、頑張りたいと思います。はい、カメラに向かって頑張ります。対する青コーナーです。現在 JWP そして UWA の2冠タッグチャンピオンです、下田美和、三田悦子組です。いよいよね、またタッグリーグザベストの季節やってまいりました。まずは抱負をちょっと一言お願いします。やっぱりタッグといえばラスカチョーラスだと思うし、トヨタも貴子も今日対戦するんですけど、初戦即席チームなんで、私たちのタッグがどれだけすごいかということを見せつけて勝ちたいと思います。タッグとしてね、だいぶ完成されてきたなという感じがしますけれども、三田選手、今日の試合どう戦いましょう。3年連続してこのタッグで出場してるんで、他のチームとは一味も二味も違うところを見せたいです。激しい試合を期待してます。頑張ってください。第7試合タックリーグザベスト94公式戦30分一本勝負を行います。始まり、青コーナーより三田悦子、下田美和組の入場です。第7試合タックリーグザベスト94公式リーグ戦30分一本勝負を行います。青コーナー、ラスカチョーラスオリエンタルス UWA 世界女子タッグ並びに JWP 認定タッグチャンピオンチーム145パンス、下田美和、同じく165パンス、三田悦子。赤コーナー、155パンス、井上貴子。同じく 3WA 世界タッグ並びにオールパシフィック並びに IWA シングルチャンピオン、150パンス、トヨタ真奈美。レフェリー村山大地。さあ、いよいよタッグリーグザベスト94公式戦第1試合であります。トヨタ真奈美、井上貴子組対ラスカチョーラス、三田悦子、下田美和組の対戦。まあ、タッグでは三田、下田組に、まあ、一日の勝あるわけですけれども、トヨタ、貴子組っていうのはこれどうですか。トヨタ、貴子組ってまだなんとなく今の時点では見慣れないコンビだなという気がしますけどね。でも、コンビ組んでいくうちに良くなっていくんじゃないですか。なるほど。まあ、今日はまずは1戦目、このラスカチョーラス、タッグでは2冠王ということですから、ユーラブレー、そしてトヨタが今いきなり取られてしまったよ。井上貴子はまた
白とヒョウ柄のコンビネーションのコスチュームですね。すごい水着ですね、かっこいいですね。対するラスカチョーラス、あっと、かっこいい、舞台は止めてミサイルキック、足は素晴らしいですね、足開いちゃってもう、ダブルでドロップキック、うわぁ、うわぁ、プランチャーかと思った、プランチャーかと思いきやミサイルキックをもうまた2人目がけて、あー今ね、どうやら三田の方はもうブロッキーですよ、トヨタ独壇場、うわぁすごい、切るんだこれ、あどうですか、特設タップには思えませんよ、赤子とトヨタの何でしょうか、これはニッパーしたというか捨てるとした爆発という感じがします。今度はダブルアームの体勢からいいぞ、高子って声出ちゃいますもんね、出ますよ、でもあんまり何もやってないんですよ、あの非常に2人の息合ってるのよ、2個まであのこのあこのアクセントつけるのがうまいんですよ、こうやってパイルドライバーでこれ顔に膝蹴り入れたりとかね、今度はコーナーポストに腰を打ちつけるというね、これもまた荒技、決して技の数多い選手じゃないんですよね、まあ篠田もねいじめっ子という意味ではですね現状でも屈指なんですけれども、まあやはりこの憎たらしさという意味では井上貴子の方がね分があるかなという感じがいたします。腕の取り合い、腕の取り合い、貴子選手と下田声もすごいんですよね、2人とも声もすごいですよ、度数が効いちゃってるのが貴子でもうバラバラになっちゃってるのが下田で、今度は三田とトヨタ、意外とこの2人の絡みが面白いですよ、高山天狼が起こった、やっぱり現状の巨人であります三田悦子、三田選手本当に似合わないものは一切やらなかったですもんね、自分に似合った技だけをやるようになったから、それがいいんじゃないですか、先ほどの開始、正面南側のお客さんに歓声が高いですね、あの、はい、下田と三田もうタッグとしてはもうね、随一と言ってもいいでしょう、まあ、おっとこうやってね、あと三田選手でいいところは背中に担いだ後落とし方が3つも4つもあるんですよ、はい、ね、あれがいいんですね、はい、あのこっち落としだったり前に落としたり、前に落としたり回し落としたりとか、そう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 、だからあれがすごいんじゃない、最終形がもうデスバレーボームになるわけですからね、そうだからみんなにあのなんか注意力が出るじゃないですか、見てる方も、はい、来るかな来るかなと思って、はい、全部身長生かして全部高いところ落とすわけですよ ね、 あれすごいですよね、肩車にしても、なんか昔本当ボーっとしてプロレスしてたんだけど今は全然違いますもんね、さあトヨタと見た、髪の毛掴んでもうなんかすごいことになってますね、この対戦もなんかあの僕なんかいつの日か下田とトヨタのシングル、はい、チャンピオンシップタイトルね、やってほしいなって気がしますね、もうまあね、やっぱりこのクラスはライバルですよ、何のかに言って、よく比較されますからね、まあ、天才と雑草というような言われ方をよくしますけれども、まあ、そういった意味でもこの下田、トヨタに対するなんて言うんでしょう、思いというのはね、並々ならぬものがあるんでしょう、そしてこの三田も一緒であります、同じ土俵で競争しなかったところが三田下田の偉いところじゃないですか、スピードとか技の種類とかでね、はい、やっの競争しちゃったらやっぱりそれはトヨタにはかなわないと思うだろう、はい、だけど違うところで競争して同じレベルに立ったっていうのは、やっぱ頭使ったってことでしょ、はい、すごいですね、まあなんといってもね、いずれは当然この今2冠タッグですけど